理想は D カップですが、イオリさん何カップですか？いやでも正直さ、もうカップ数じゃないのよ。形と柔らかさよ、理想は。カップ数にとらわれてるようじゃまだまだですね。あのね、カップ数が同じ D でも、アンダーがね、65と75では全然違うし。骨格ストレート、骨格ウェーブ、骨格ナチュラルっていう概念がここ最近流行ってるけど、その骨格ストレートかどうかによっても、お胸の張り方って違うんですよ。骨格ストレートの人の方が胸が張ってて、ウェーブの人の方がお胸が柔らかいっていうね、傾向にありまして。そう、Dカップと言うても、同じ D カップはこの世に一つもない。顔の形だってみんな違うんだから、同じ形のおっぱいはない。きっと、おっぱい左右差あるしね、右と左で。カップ数にとらわれてるようじゃまだまだですね。